はい、アプリシエイ高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは再来年還暦を迎える私が才能の上である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己需要ができ周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。10月23日日曜日のダイジェストです。23日の午前中は、お布団でゴロゴロして寝坊をして、午後は朝のルーティンと動画編集、夜はお夕寝と、夜のルーティンと友達と LINE をしました。これは翌日に編集している動画です。タイムラインは LINE ブログに上げていますので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、赤色がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが3846歩、8時間以内の飲食、8時間睡眠、ゆうとりさんとマリナトレさんで運動しました。オレンジ色がお休みをしていて、黄色が動画編集とブログを書きました。黄緑の拡散が Twitter 3つ、Facebook 3つ、YouTube 一つ、ノートとホームページとアメバとブロガーでシェアをして、 LINE ブログに日経のタイムラインと六甲杯を上げています。インスタグラムをお休みしていて、緑色がガーデニングをしました。水色が計画を立てて、青色が暗記暗唱、紫色がルーンとタロットカードを引いて写真撮影もしました。ピンク色がフェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め、感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。それから薄橙色が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、ボディメンテナンスと薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓までできています。黄土色が両学長さんのライブを聞きました。それから茶色が朝寝をして、日曜日の午前中いつもテレビ見るんですけども、テレビを見る気力もなくて、お昼近くまで寝ていて、ルーティンちょっとしたらまた夜に眠くなってしまって、お夕寝もしてという感じ で、あと漫画を読んで玄米ご飯を炊きました。それから黒色がお休みで、灰色が日めくりをめくって、で白色が掃除浄化、祝詞東京、六方杯、お香をお祈り、薬師寺官宝さんで掃除機をかけて、金剛院さんで読経をしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、朝寝と昼寝をして茶色のリラックスの才能を育てました。友達と LINE をして黄緑色のコミュニケーションの才能を育てました。今日の自分観察、ゆっくり息のできた日は食欲も出ないし、8時間以内の飲食で十分足りている自分を感じます。楽な一日でした。体調もだいぶ戻ってきました。明日からまた頑張ります。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。神様と皆様に感謝します。I appreciate。 じゃあ最後の言葉いきますね。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。 I appreciate。 じゃあまたね、バイバイ。